クリークさん、楽しそうですね。何か良いことでもあったのでしょうか。何だと思いますか。当ててみてください。いいものをあげちゃいますよ。未熟者である私には皆目見当もつきません。ですがそれだけお喜びになられているのですから、さぞかし素晴らしい出来事があったのでしょう。正解は八重乃ちゃんのお誕生日です。外れてもプレゼントをあげちゃいます。あ、私の誕生日にクリークさんは喜んでいたのですか。私はあなたを倒すべきライバルであると認識しています。消えぬ闘志を持ち、全身全霊、己が鍛えた肉体と精神で打ち倒そうと私は常に考えているのです。クリークさんはそのような相手の誕生日を喜びで迎えようというのですか。もちろんです。ケーキもご馳走もたくさん用意しますから、たくさん食べて大きく強くなってくださいね。あ、なるほど。戦うにふさわしくなれとおっしゃっているのですね。その期待必ず応えてみせましょう。私たちの誕生祝いどうでしたか、八重乃さん。小さな触れ合い動物園、あれは想像を絶する破壊力でした。皆さん可愛らしかったですね。ウサギもリスも丸まったま。はい、地上にあのような場所があったとは。しかし誕生日とはいえ、私が彼らを独占してもよかったのでしょうか。千代の王さんやアルダンさんも彼らをめでたかったのでは。そこは大丈夫ですね、アルダンさん。はい、私たちは動物たちと楽しそうに過ごす可愛い八重乃さんが見られましたから。かわいい。ご冗談を。武骨な私に可愛いなどという言葉は似合いません。そんなことないと思いますよ。こうして照れているのも可愛いかなって。